た爪切りの日。ママはお利口だねって褒めてくれる。使いだけイライラしちゃった。今回はなんか変だったんだよ。パパが右手で切ってたからだ。左手にも使えた。なかなかスムーズに切れていつもの感じ。前の足は終わった。次は後ろ足を頑張るぞ。パパその調子。僕もおとなしくしておけばすぐに終わるんだ。カメラ撮ってるから悪い顔してやる。やっと終わった。お利口さんって褒められたけど、今回もおやつはもらえなかった。